おはようございます。エフラン大学生ボットモザイクです。今日はですね、スヤスヤ教の誕生と炎上、その経緯についてね、話していきたいなと思います。まずね、スヤスヤ教とは何ぞやって思いの方が多いと思うんで、チャンネル概要欄にリンク貼っとくんで、この記事を見ていただいた方が、ノートを見ていただいた方が早いとは思うんですけど、簡単に言ってしまいますと、ミネルバさんっていう、ツイッターら歴史系インフルエンサーの方がですね、寝た方がいいよっていう、そういう架空の宗教を作って、ミーム的な感じなんですけど、それがバズったって話なんですね。経緯としましては、これ引用させていただくんですけど、様々な面倒事を宗教上の理由で断る口実のためだけの生活宗教とか立ち上げてみたいですね。教義はちゃんと寝ろ。ご神体は布団。毎日神と一体化することが義務付けられる。睡眠は神事なので、睡眠時間を削りそうな行事は宗教上の理由で断ることができるみたいな。っていう、このツイートがですね、10日前、10月14日。これに対してですね、いいねが約17万。非常にバズってますね。はい。賛同のコメントも多くてですね。で、これに関して、これに加えてですね、いろんな創世記がどうのとか、神が言われたよとか、そういったその聖書っぽい設定を付け加えてって、それでできたのが、スヤスヤ教だよって、そういったね、話なんですけれども、これに関してですね、非常に好意的なコメント反応も多い。反面、結構批判が集まってまして、で、軽く炎上状態になってると。ツイートとしましてはこれですね。スヤスヤ教、日本人がナチュラルに持っている宗教への偏見、過去特にイスラム教とそれに対峙される、我々日本人が宗教をやるとしたら、これだけ穏健なものが作れるのにな、みたいな自己陶酔によってミーム化している感じがあると。これに対して、1万件近く、いいねがついていると。そういった状況なんですね。これに対してですね、私はどう思ったかと言いますと、確かに、日本人の、その宗教に対する偏見や、その嫌悪感っていうの、ちょっと気持ち悪いなと思う反面、それを、スヤスヤ教に怒っても、スヤスヤ教を作った人に怒っても、仕方ないんじゃないかな、みたいな。っていうのが私の意見ですね。ネット、ツイッターとか見てるとですね、こういったこのスヤスヤ教批判に対して、いやいや待て待てと、なんでそのネットミームのネタに、マジになって切れてんだよみたいな、ちょっと余裕ないのみたいな、そんな怒んねやみたいな声が多いんですよね。それもわからなくもない。そういう人がね、現れそうだなっていうのはあるんですけど、ある種スヤスヤ教ちょっと霊障的な部分も多いですし、あとやっぱりそれに対して、なんていうんですかね、このツイート書いた人っていうのは、おそらく普段日本人がナチュラルに持ってる宗教への偏見、嫌悪感、そういったものに対する怒りみたいな、静かなる怒りみたいなのがあったんですよね、おそらく。その怒りの発散先っていうのが見つからなかったのが、今回スヤスヤ教っていうのがバズったことによって、ちょうどそれをぶつける先ができたみたいなっていうところはあるから、こういうツイートをしてしまったし、これに対して、いいねも結構ついたっていう現象なので、仕方ないのかなというか、気持ちはすごいわかるかなっていう感じはしますね。ただ一方、先ほども申しました通り、これをスヤスヤ教の人に言ってもあんまり意味ないんじゃないのかっていうのは、これは なぜかと言いますと、正直このスヤスヤ教のこのミネルバさんって人は、すごい失礼な言い方かもしれないですけど、バズることしか考えてないですよね。評価経済社会におけるいいねを集めたりとか、バズらせることしか多分おそらく考えてないと思うんですよね。こうしたら面白いかなみたいな。だからその、良くも悪くも何か宗教に対する配慮っていうのもそのないし、この聖地の場所ネルサレムだよって言っちゃうし、そういうわかりやすくてバズればいいかなみたいな感じで、別にその彼自身に宗教に対する偏見がすごい強いかどうかっていうのはさておき、そんな考えてないと思うんですよね。やっぱりね、これいろいろノートとかも書いてありますし、いろいろこうやってね、7万人ですから、ツイッターフォロワー7万人も超インフルエンサーですよ。インフルエンサーですから、そういったそのインフルエンス活動の一環として、バズるような何かネタを考えてて、それがたまたまスヤスヤ教だったっていう、それだけの話なのかなっていう。バズったからね、こうやって、自己紹介のところにもスヤスヤ教ってつけて、スヤスヤ教のノートも貼ってますし、ノートたくさん見てくれる人がいたらいいなみたいな、そういう感じなんですよね。私も一応 YouTube や曲がりながらもやってる身なので、なんとなくわかるんですよ。なんとなくわかる。ただ一方でですよ、この方が指摘してるこのある種批評は、結構その切り捨てられるものでもなくてですね、いやいや待て待てと、いやそんな怒んなくてもいいじゃんみたいな、そんなマジになんないみたいに言って流せるものでもなくて、確かに日本人が持ってる、宗教に対する偏見とかって気持ち悪いって言うとちょっと私の感想ですけど、それちょっとあるなって思うんですよね。やっぱりその日本って、結構その無宗教っていうのがある種、なんて言うんだろう、美徳
とされてるというか、なんか宗教にマジになるのかなんて寒くれみたいな。日本はお正月もクリスマスもやるし、みたいな。イースターのイベントもあるし、みたいな。ハロウィンもやるし、まあ、何でもありなんだよ、みたいな。楽しがいいんだよ、みたいな。イベントなんだから、みたいな。そんなさ、宗教と関係ないでしょ、みたいな。何その、宗教って、ね、勧誘怖くねみたいな。何信仰宗教みたいな。勧誘宗教な、何怖い怖いみたいな。俺別に何も信じてないんだけど、みたいな。まあ、そういうの、っていうのは日本人の結構感覚としてやっぱりあって、で、結構そういったその宗教、他の宗教に対する霊障とか、何そんな、何立法ってみたいな。キリスト教、ユダヤ教の立法みたいな。そんなの守ってんのみたいな。めんどくさいねみたいな。イスラム教でなんか、肉が食べれないみたいな。それなんでみたいな。なんで食べれないのとかさ。まあ、そういうの、日本人ってやっぱ結構そういうこと多いじゃないですか。まあ、私もね、まあ、一応日本人なので、まあ、その宗教疎い方なんですけども、一応ね、まあ、キリスト教の中高では6年間教育受けてきたんで、まあ、多少は知ってるんですけど、まあ、結構宗教ってすごい、なんていうんですかね、バックグラウンドめちゃくちゃあるし、まあ、意外と、こう、世界の人って結構みんな信じてるんですよね。結構みんな信じてて、で、まあ、その、別になんかその、なんだろう、日本だと、その宗教信じるってすごい悪いイメージがあったりとか、なんかその、勧誘とか、あとなんかその、まあ、合同結婚式とか、で、別になんかそういうのじゃなくて、まあ、普通にその宗教っていうのを信じてる。まあ、難しいんですけど、まあ、はっきり言えば日本人だって、まあ、天皇陛下とか言うじゃないですか。なんとか様とか言うじゃないですか。まあ、そういう感じに、まあ、割と、まあ、近いのがちょっとむずいんですけど、まあ、日本人で言えば、なんか そんな感じ。あとその、もうこれも一緒にすると怒られそうなんですけど、まあ、日本人はそのね、日本銀行券、つまりお金、紙幣を普通に使うじゃないですか。それはそのお金って物語だったりとか、日本銀行が発見してるこの紙切れは価値があるよってそれ信じてるわけじゃないですか。それもある種宗教って言えるわけじゃないですか。だから結構日本人も、その、まあ、いわゆる宗教、何年教みたいに信じてないけど、でもそういったその物語を信じるっていうのを日本人もやってて、まあ、海外ではそれが、まあ、イスラム教とかキリスト教とか結構大きくて神話だったりとか、まあ、そう いろいろね、ちょっと深いよっていう、まあ、それだけの話なんですけど、まあ、やっぱりそういうのに対して、なんかその何宗教なんてマジに信じてるんですよ、宗教なんて嘘じゃんみたいな。それがやっぱり日本人のってそれをカテゴライズするのよくないんだけど、やっぱね、悪いところだと思うんですよね。うん。神なんかいないじゃんみたいな。いや、だってね、ひろゆきも言ってたけど、それってあなたの感想ですよね、じゃんみたいな。だって、今この日本のさ、今この世界のさ、科学技術でさ、まあ、いろいろ観測したりとか、宇宙にもさ、ね、進出したりとかいろいろしてるけど、別に神とかないじゃんみたいな。科学的におかしくないみたいな。それって証拠あるんですかみたいな言う人絶対いそうなんだけど、それがやっぱり日本の良くないこの霊障仕草というか、なんか そういうことじゃないんだよみたいな。おそらく正直その、アメリカの人とかでも、別にその、キリスト教信じてるって言ってる人でも、その神が本当にいるかとか、なんか そういうところじゃなくて、その、キリスト教の物語を信じることによって、まあ、自分の生活が豊かになったりとか、自分の心が豊かになるから、そういう意味で信じてたりとか、まあ、そういったそのキリスト教の行動、まあ、あとまあ最近もツイッターにバズったけど、まあ、イスラム教っていうのの教義っていうのが、そういったその気候の合わせて作られてる。気候でその生きていく、生き延びるために、ための教えみたいなのが宗教に詰まってるよみたいなのもそうだし、まああとまあブルシットジョブみたいな、そっち、これは結構悪い問題なんだけど、まあ結構そのね、男女の、性別役割分業みたいなそういうのが入ってるとか、まあいろいろあるから、なんかそういうふうに、なんかその、神いないんだから、まあ神なんて科学的じゃないのがその宗教信じてるのは頭悪いよねみたいな切り捨て方、その霊障っていうのは、それはさすがに寒いよっていうふうには思いますよね。なんかやっぱりネットってなんかそういうなんか寒い、こう霊障多いじゃないですか。で、特に、まあ、なんでこういうのが良くないのかっていうと、これめちゃくちゃまた難しいんですけど、やっぱりその、なんて言うんだろう、日本っていう名の、こう、クローズドな、インナーサークルみたいなところの中で、で、ノリがわかるやつ。で、いや、海外寒くねみたいな。あいつら神なんか信じてやんよ、みたいな。それで戦争とかなってんの、あいつらバカじゃねえみたいな。それが、まあ、なんで悪いのかっていうと、まあ、結局、例えばスクールカーストの問題とか、でも、やっぱりその、一軍の人っていうのは、その一軍ってこう狭い、こう閉じたコミュニティというかあれを持ってて、まあ、そこに対して、その、自分たちが決めたスクールカーストの下の人間がそこに介入するとか、入ってくるってことを許さない。まあ、閉じた、まあ、クローズドな世界で、まあ、内輪のノリで、そこだけが楽しければいいよって、そういう考えなわけじゃないですか。それが、
良くないよっていう、まあ、スクールカースト良くないよっていう、そのスクールカースト良くないよって、その差別が良くないよとかいろいろあるんだけど、そういうその少数者、少数者のそういったその閉じた世界で何か決めて、それが絶対だよとか、それは正義だよって、それが良くないよねっていう話で、もうもっとその外には世界が続いてるんだから、そこ閉じちゃうのダメでしょっていう。それこれ同意する人、ね、結構多いと思うんですけど、まあ、それと同じ構造なんですよ、構造に関して言ったら、別に話、なんだろう、トピックは全然違うんだけど、構造は全く今回の話と同じで、こう日本っていうその島国、世界で見たらその小さい一部の国、別にだからって言って、俺は別になんかその、海外かぶれのなんか主張したいとか、ね、またそう言って冷笑してきそうなんだけど、いや、モザイクは留学もしないくせになんか海外かぶれだみたいな、モザイク英語話せんのかみたいな、いろいろだらだら言って、それはだるいんだけど、まあ、それはそうなんだけど、英語話せませんよ、ごめんなさいなんだけど、それはさておきよ。そういったその日本っていうその世界的に見たら、限定されてるそのね、狭い世界、狭い、広いかもしれないけど、まあ、その世界的に見たらちょっと狭い、そういう一部の人、その一部の人で、まあ確かにさ、治安も良かったりとかさ、まあ一応まあいろいろ言われてるから、まあ一応ギリ先進国みたいな感じじゃないですか。その先進国で、で、それでまあある程度恵まれて、そういう人が、まあ中で閉じた世界で、いや、あいつら外の奴らってさ、バカだよな、みたいな宗教を信じてっていう、全く同じなんですよ。さっき言ったそのスクールカーストで、こう一軍とかが、こう他の人間っていうのを差別するみたいな、これをそれを排他的にやるみたいな。で、私は本当にこれが嫌いで、だから堀本健に対する面白さ至上主義批判も、だ結構、だから堀本健、私めっちゃファンだったんですけど、途中から見なくなっちゃったんです。それなんでかっていうと、また内輪乗り始めちゃったんですよね。どうしてもその配信業的、YouTuber 的に、そういう戦略的に仕方ない部分あるんだけど、もう閉じた、まあ、常連の投げ銭をする人とか、コメントかコメント職人みたいな、そういう人たちがいて、もう本当にそこにしかもう、情報発信しないよっていう、そういうスタイルになっちゃったんですよね。だから、ちょっとその、きついなって思って、まあ、ちょっとね、見なくなっちゃったんですけど、まあ、そういうなんかその閉じた世界で、一部の人だけがわかる。一部の人がわかる。それが正義でいい。それが面白い。一部の人だけ面白ければ、あとその、笑ってない人がいても、まあ、それが正しいし、面白いし、正義だし、それが思考だよっていう。まあ、それはちょっとね、違うんじゃないかなって思うんですよね。はい。で、だいぶ長くなっちゃったんですけど、まあ、このすやすや教に関する批判のね、ツイートをちょっと紹介していきたいなと思います。はい。先ほどのね、批判ツイートに関する引用ですね。これ、そもそもが宗教上の理由でって言えば何でも許されるよね、わらっていうのが思想の土台で、これは、鬱って言えばいくらでも休めていいねと同じことなんで、すやすや教は全然穏健な癒しとかじゃなくて、いつものインターネットの露悪、霊障、悪意コンテンツであることは自覚した方がいいと。まあ、鋭いですね、うん。結構おっしゃる通りなのかなって感じがしますけど。はい、宗教だって元は人間が始めたもの、こうして自由を楽しむの宗教、それが分からない心の狭い、わら、多様性でよ、はてな、引用こんな感じであまりにも発揮がした、こんなこと言っといて外国人が鳥にぶら下がったら突然発狂した人々、人格が乖離してるとしか思えない。そうっすよね、ツイッターね、あれおかしいなみたいな、なんか多様性だよとか言っときながら散々クルド人ね、川口のクルド人批判してましたけど、川口のクルド人に対してヘイトを向けてたのはそれ誰だったっけかなって感じしますよね。はい、すやすや教で笑うような民族が外国人が鳥にぶら下がって遊びが切れてる意味が全くわからない。はいはい、すやすや教とかいうのをツイッタースとしてたせいで、ほんの数分前まで存在すら知らなかったため、あまり大した意見はないけど、これだけは、宗教は嫌なことを押し付けてくるうざいものと、宗教上の理由で嫌なことから逃げられてズレが両立する、あんたの宗教感おかしくないと、またこれもねパンチライン強いですね。はい、まあ、すやすや教、まあ、アメリカで言うところの空飛ぶスパゲッティモンスター教みたいなジョークというか、ちょっとした風刺みたいなもんだろうと気軽に眺めていたら、なんかこうやって日本人は他宗教を侮辱するのかな、だってマジに激怒してるマジの人を見かけちまって大変真顔になってしまった。まあネタにマジですんなみたいなタイプですよね。まあツイッター。まあよくありがちな意見。で、それに対して引用。スパモンはちゃんとアンチ宗教として一から有識者によって練られたちゃんとした宗教なんで、ただ群れて内輪乗りで宗教名名乗ってるだけのすやすや教とは根本的に違いますよと。はい。また他にもですね、すやすや教の聖地、ネルサレムが名称変更に至った経緯を海藻が説明してるけど、本当無自覚な宗教とその信徒への偏見に満ちてるんだよね、ということで。という感じで、なんかそのネルサレムって名称変更しましたよって、この流れについても書いてるんですけど、まあ、ちょっと見切れてますけど。まあまあまあ、確かにね。まあ確かにネット芸人特有のなんかノリみたいなのありますね。はい。っていう感じで、まあね、まあわかりますよ。言いたくない気持ちもわかる。こんなのにさ、マジになって切れてるってさ、お前どんな人生つまんないんだなと、言いたくなる人もまあまあわからなくもないですけど、でも結構、なんていうんですかね、まあ、霊障もいいんですけど、まあ、霊障しちゃいけないことっていうか、まあ、霊障だけじゃね、どうしても、こう、世界変えられないというか、世界良くなっていかない部分もあると思うし、なんて言うんですかね、特にその、
日本は、まあ、狭い世界だみたいに僕さっき散々言っちゃいましたけど、その日本において無宗教とかその宗教を冷笑するっていう姿勢はむしろそのマジョリティなんですよね。うん、だから結構難しい入れ子構造になってて、こうさっき言ったそのスクールカーストの上位の人が一部のね、一群だけが他の人間をバカにしてるっていうか、それをでその他の人の介入を、まあ、許さない排他的になってるみたいなっていうその構造もあるんだけど、それと同じようにこう一部の少数派に対してマジョリティである多数派が何かバカにしたりとか、まあ、無自覚に踏みにじったりするみたいなっていうそっちの構造もあるんですよ。先ほども言いましたけど、その日本っていうのはこう世界で見たら小さいかもしれないけど、その世界で見たら小さい日本の中ではむしろ逆に宗教信じないよとか、宗教っておかしいよねみたいな、そういうのが、まあ、結構あのマジョリティになってるからこそ、だから、まあ、宗教とかそういうの信じてる人は叩かれるということで、でももう一ひねりあって、でもそんな日本が、まあ、意外とというか新興宗教めっちゃ多いし、まあなんか意外に新興宗教信じてる人も多いし、で結構新興宗教信じてるような人って結構熱狂的だったりするし、なんか意外となんて言うんだろう、多分こういう風に宗教を冷笑したりとかすやすや教だよとか言う人、まあすやすや教はイコールじゃないんですけど、なんかこう宗教を冷笑する人っていうのは実は心の底では宗教に信仰できるっていうのは憧れてるんじゃないかなっていう感じはしますし、まあ、僕も正直別にすごい宗教信じてるとかじゃないし、別にキリスト教のね、学校いたからってキリスト教信者じゃないんですけど、やっぱりそういうの心からね、信じられる人っていうのは、まあ、結構ね、羨ましいというか、すごいいいなっていうふうに思うので、まあ、結構ツンデレじゃないけど、この宗教霊障 しようよとか、宗教ってダサいよねって言ってる人は、まあ、実は、まあ、心の底では、まあ、宗教を信じられる、心から何か信じるものがある人たちに対して、憧れてるんじゃないかなって考えたら、まあなんとなくそのね、これ本気でこのすやすや教本気で叩いてる人も、まあ、すごいかわいそうな反面、まあこうしたね、まあ、すやすや教はちょっとわかんないけども、まあ、宗教を霊障するような人っていうのも、まあある種またかわいそうなんじゃないかなっていう気がしましたんですけども、まあ私の方がまあね、エフランチーユでかわいそうなので、まあぜひ動画コメントしていただければなと思います。って感じでお疲れ様でした。ではまた。